ちらはワイルドリフレクションズタロットです。自然にインスパイアされた手書きのデザイン、そしてそのイラスト自体は近代風にまとめられているらしいです。とっても人気のあるタロットらしいんですが、私は買うのをずっと迷っていて、やっと入手しました。こちらはライダー版に基づいてデザインされていて、分かりやすい200ページのタロットブックが含まれている。言ってみれば初心者も使いやすいタロットになります。初心者向けって言っていてもプロの方も使っていけると思いますので楽しみにしています。では一緒に開けていきましょう。ずっとね、定期的にどうしようかなと思ってたんですよ、このカードに関してはね。ただどうかなっていうね。でも口コミはかなりいいのでいいんじゃないかなとは思ってるんですけど、どうなんですかね。あ、これでも日本語で書いてくれてるね。貼り直したのかな。分厚いですね、かなりね。箱も良さそう。では開けましょう。あちょっと破れてる。こんな感じ。ここからまあハサミ使いましょう。開けます。危険を犯さないためにね。わー、マットだね。マット仕様だ。穴も開いてましたけど、しっかりしたシュリンクでした。綺麗です。角も綺麗ですし、箱もしっかりしてます。裏になんか文字書いてくれていて、こうね、絵につながりがあるんですよ。ほら、素敵ね。全体にこうつながりのある絵にしてくださっていて、すごく素敵です。開けます。あ、わー、かわいい。箱の中かわいいよ。なんか書いてある。むちゃかわいいっすね。これいいね。で、ブックレットとカードあるけど、後で先にこれは漆黒、もう真っ黒だね。なんもないね。ただの黒。黒かな、紺かな、紺かな。黒に近い。ネイビーかもしれないね。ちょっとこう色合い的にね、箱めちゃくちゃ可愛いですね。で、ブックレット可愛いよ。これね、多分カラーがこう見るとね、ここら辺に色がついてるんでカラーあるやつだと思います。小さいけど実力あります。これ200ページとかあるらしくって、期待してますよ。絶対可愛いと思う。絶対内容いいと思う。見たいけど、これはまた本編でお見せしますのでお楽しみに。そしてタロットチャラーン。これはね、ゴールドエッジ。素晴らしい。フラッシュフラッシュフラッシュシュリンク取ったらね、その輝き具合がもっとわかるんで、これは付属のカードなのかな。で、こっち側が裏のデザインっぽいんで開けましょうよっ。怖っ。いけてる。いけた今。よし。わ、綺麗。めっちゃ綺麗だよ。いいねいいね。あ、めっちゃ綺麗。綺麗ね。うわー、美しいわ。素晴らしいわ。やった。勝った。何なのかな。勝ち負けわかんないけど。うわー、すごい綺麗。ほら、私が映ってるんじゃないかなっていう感じぐらいなんで、これは素晴らしいです。分厚いね。厚さあるね、これはね。いいです。厚さそれなりにあるけど、しなやかさもあるんで扱いやすそうですね。で、裏。素敵。正位置逆位置わからないタイプ。いいんじゃないですか。かわいいよ。なんだろうね、これ。森か。森
ぽいね。新世紀科学だねこれね。かわいいね。扱いやすい雰囲気。分厚いけど大丈夫。普段私が使ってるデッキよりはちょっと大きめにはなりますけど、いいね、なんかね、スルスル、どういうのかな、このねしなやかさがある分っていうのはいいね。これは本当に初心者の人にも扱いやすいデッキなんじゃないかなって感じますね。このしなやかさは大切なんですよね。でこれが1枚ついてます。付属品でそれから表、わお、かわいい。ボーダーレスだ。いいね。そんなん初心者に限らず、かわいいエースとか、ダイヤルカの後か。先にこれはカップ。カップはなんか海系。小アルカナからね。コートカードもね、かわいい。ちょっと待って、これ急に魔術師来たねあらら、はい。あれ、フール後ろにあるのかな。ちょっとこう、なるほどね。エンプレス妊婦さんね。皇帝。ちょっと現代風っていうのが洋服とかね、こういう水着ですし、戦車がねかわいいね。これは箱の絵だ。いいんじゃない。かわいい。ちょっとびっくりしたけど、結構バラバラ。確認しっかりしないといけないタイプでしたねドキドキするねフールはあるのかって。これでどうなってる。エースね。ひまわりだね。なるほど。いいね。絵も可愛いし迫力あって、ソードはこれ弓。矢が刺さってるね。ちょっとドキドキしますけど素敵。これがバンドか。かわいいね。いいね。ちょっと待って。よいしょ。あったフールはどこだってずっと思ってるしありました大丈夫です。ご安心ください。もう私が安心しました。まあよかったもうドキドキするよ。なかったらどうするよとかやっぱ思っちゃうんでね。いいね。これはよかった。確かにね、使うカードにしては豪華ですし、占い師さんが使うにはすごく使いやすい、このしなりっていうか、あと丈夫そうですね。変にめくれてきにくい素材っていうのかな、プリントっていうのかな。いいですね。でエッジもヘビーに使うと剥がれてくるとは思うんですけど、でもしっかりとついてますね。ムラはほとんどないです。多少ありますよ、しょうがないんで。でもないに等しいと思っていいんじゃないかな。いいね。よかったね。素敵フールどこ行ったんだと思ってずっとうろたえてましたけどよかったですはい。これがオクタね。でこれ箱で、カードもいい、箱もすごくいい、問題なかった。これが1枚含まれていて、でこれなんだ、
プレゼント後で読み取ってみようはい。でブックレットも素敵です。サイズ感もいいし、持ち運びにもなんとかいけるぐらいのサイズ。箱も最高、良かったです。ではこの後なんか全部あるか確認して本編撮りますので、本編をお楽しみください。すごく良かったです。ちょっとドキドキしたけど。